らが相手だ。俺にやらせろカカロット。たっそはっはっ、これで終わりだビッグバン。こんなことが。アローハぶっ殺されたくなけりゃ金。おめえをぶっ倒す。こりゃスーパーサイヤ人だ。はっはっ、せいっ、おり行くぞ。何このフリーザが。任せてもらおう。任せてもらおう。粉々にしてやるぜ。俺は前のやつほど優しくはないぞ。この力存分に。おめえをぶっ倒す。うわっはっはっ、やっはりゃはい行くぞ。オラの勝ちだ。バカだ。貴様が誰であっても私こそがスーパーヒーロー。皆殺しの時間だ。任せてもらおう。今度は死ぬかもね。ここもようやく片付いたね。援護する。おめえはオラに勝てねえ。俺は怒ったぞ。はっはっ、おりゃなんと、ありゃくそが。おいこの黙り話だ。死ぬしよう。ひひひ。貴様は生きてこの場を逃れることはできない。覚悟しろ。それいけキント気の済むまでいたぶってやる。もうお前はあたいの獲物。悟空をいじめるやつはっちゃん許さない。どうしたその程度か。油断ならんぞ。覚悟はいいか。オラが相手だ。俺にやらせろカカロット。たっそ
これで終わりだ。ビッグバンコンナこと徹底的に行くぞ。平和を守るためには戦う力。このお荷物が。好き勝手にはさせないぞ。最高の力で早く終わらせてもらうぞ。これがスーパーサイヤ人ゴッドを超えたサンジャー。これがサイヤ人の力だ。制する。この私がミスター・サタンだ。おめえをぶっ倒す。オラの全やべっ。消えろ。希望は消させない。クーラ機構戦隊の力を見せてやる。サイヤ人の強さ、その身で思い知れ。だらしないな。負けられない。任せてもらおう。お前の生体エキスをいただく。おめえはオラに勝てねえ。オラの全力だ。何このフリーザが。片付けてやる。